おはようございます。夢の話が禅の語録にも見えます。よく知られたのが無門館にある第25足です。鏡山和尚が夢に弥勒菩薩のところに行って第三座に座らされたという話です。ある尊者が説法の始まりの合図である白水をして、今日は第三座の説法にあたると告げました。そこで鏡山渡って白水して、大乗の方は宿を離れ百匹を絶す、よく聞きなさい、よく聞きなさい、と言ったという話です。無双国師が禅宗に転向し、無双祖籍と名乗ったのも夢の話が元になっています。無双国師は、9歳の時に山梨の平円山寺というお寺で出家をされます。18歳の時に東大寺で受戒しました。奈良時代以来正式なお坊さんになるには東大寺で戒律を受けていました。その翌年、孔子の死という出来事に遭遇します。無双国師に仏教学の講義をしていた孔子が病気になって呆然自失になって亡くなってしまったのでした。その様子が見るに忍びなかったのでした。無双国師はこんなことを考えました。自分の思うところでは仏法は真言とか天台とかいろいろあるけれども、その目指すところは煩悩の世界を出て仏道を会得するにあるだけだ。私の先生は普段は仏教学についての知識が非常に深かった。しかしいざ死に臨むとなると狼狽して仏教学の知識が一文字も役に立たなかった。それによって分かった。仏法は学問を学んで至るところではないということが。禅宗というのは教下別伝といって教えや文字の他に伝えることがあるという。これにはきっと訳があるはずであると思ったのでした。しかし禅に気持ちは惹かれているものの、まだ自分で確信は得られていません。そこで無双国師は100日間の願をかけるのです。仏様の前に願をかけてひたすら祈って、仏様のお告げを待ちました。その100日があと3日で終わろうとした頃に夢を見ました。その夢の世界で無双国師の前に公然として偉人が現れて無双国師を引導していくので、それについていくと一つの禅寺に至りました。山林の佇まいは花肌奇異で、殿宇は花肌混色されていますが、人一人も見えず神官としていました。国師はその人にこの寺の名を問うたところ、祖山だと答えました。さらにまた別の一寺に案内されました。その名を問うたところ、今度は石塔だと答えました。その壮麗なことは前の寺の倍ほどであったと言います。長老らしい人がいて国師を迎えて神道に引き入れ、時効の挨拶をし座を分かって座せしめました。そしてそこで会ったお坊さんが掛け軸をくれました。その掛け軸を広げてみるとだるまさんの絵が描いてありました。それを見てはっと目が覚めました。その時自分はやはり禅宗に深い縁があるんだと思ったというのです。この夢の体験によって天台や真言の学問をするよりも禅を求めようというふうに思うようになったのでした。祖山とは祖山教人禅師のことで、生没年は明らかではありませんが、東松五代の禅僧です。東山領会の法を継いでいます。石塔とは石塔紀仙禅師、700年に生まれて790年に亡くなっています。正言行師の法を継いでいます。法系から言うと六祖絵能、正言行師、石塔紀仙、薬山威厳、雲岩洞城、東山領会、祖山教人となります。時代の異なる二人の禅僧ですが、その二人に縁があるという夢を見たというのです。そこで無双国師は20歳となっていよいよ禅に参じようと紀州由良の広国寺を目指します。広国寺は法東国師新地学信の改装された禅刹です。果たしてなぜこの時に
法湯国師のもとに行こうとされたのが疑問です。京の町はもちろん鎌倉にも禅の寺はすでにありました。鎌倉には建長寺も円覚寺も改装されていたのです。玉村武二先生はその地を無双国し、佐原宗書の中で次のように考察されています。理由の一つに、国師がその先天的な宗教性から生来山林隠遁を好んだためで、法湯国師も同一の傾向を持っている人であったから心を惹かれたのであろうということです。京や鎌倉の町よりも紀州という山林に心を惹かれたのではないかというのです。さらにその2の理由は、国師と密教との関係によるものであろうと考察されています。無双国師は真言と縁が深かったのでした。法湯国師は高野山の金剛三昧院や小川寺の聖土院に禅と密教を兼ねて雇用していたのでありました。法湯国師のことは真言宗内において相当聞こえていたと察します。法湯国師の教理は信州松本であり、無双国師の在住した甲州とは隣接の地であることも関わるのではないかと想像します。かくして由良の地を目指して旅立つのでありますが、途中京の都を通りました。そこで徳正善人という旧知の者に出会います。この徳正が無双国師に修行をするのであれば、まず菊も整っている僧林で修行して、それから深い山の中で修行するのが良いと諭されました。由良の興国寺は当時まだ僧林として菊が整っていない状態であったのでした。その言葉に従って建仁寺で無印円盤禅師の下で修行することになりました。無印禅師は建長寺の開山蘭渓道流禅師の弟子でありました。この頃に僧名をかつての夢に基づいて祖籍とし、無双を名乗るようになったのでした。大小の要弁以外は席を立つこともなく座禅に勤めていたと年譜には記されています。夢で見たことを昔の人は大事にしていたのでした。それでは姿勢と呼吸とを整えてまいります。まず両方の足で床をしっかりと踏みしめます。この大地に支えられていることを感じて、足に力を入れて、よし立ち上がるぞという気持ちで、お尻を5センチないし10センチほどスーッと持ち上げていって、ストンと下ろします。息を吸いながら肩をぎゅーっと持ち上げていって、吐くと同時にストンと下ろします。もう一度息を吸いながら肩をぎゅーっと持ち上げていって、吐くと同時にストンと下ろします。最初一息、息を強く吐き出します。この時にはお腹の底に溜まっている空気も全部吐き出してしまうつもりで、胸に抱えている思いや煩いも全部吐き出してしまう気持ちで、口を開いて一息強く、吐き出して口を閉じますと、鼻から新鮮な空気がいっぱい入ってまいります。おへその下、下腹いっぱいに新しい空気が満ちて、さらに体の隅々まで新しい空気が行き渡っていくのを感じながら、ありがたいな、嬉しいなと、この思わず微笑みがこぼれてまいります。そんな気持ちで、その後は口を閉じて
ただ鼻から息が出たり入ったりする様子を静かに見つめて座りましょう。はい、ありがとうございます。どうぞ今日も良い一日でありますようにお祈りしております。